はい、リサイクルショップ店長小島翔大です。いつもご視聴ありがとうございます。年末年始に買った CD レコード紹介みたいな動画を出したんですけど、ちょっと1個新品で買ったやつちょっと漏れてたんで、それについて今日話したいと思います。イルレガーデンのThe End of Yesterday っていうアルバムですね。これを Amazon で買ったんですけど、 Amazon で買ったステッカーがついてきました。で、これはですね、16年ぶりかのアルバムになるんですけど、まさかね、こんな新しいアルバムが手元にある日が来るとはっていう感じですよね。しかももう16年も時間かかるっていうね、そこがまずびっくりですよね。僕もまさか自分が30歳になってると思わなかったんで、まさか、このアルバムを手に取れて中学生の頃の僕も喜んでいることでしょう。というわけで、まあ、感想を簡単に紹介していきたいと思います。ビルレガーデンはですね、僕中学生の時結構好きで、ちょうどなんだオンタイムだったのがスペースソニックとかサラマンダーとかをオンタイムで聴いてて、でアルバムが出るぞって言ってイレブンファイアクラッカーズが出て、もうめっちゃワクワクして買ってと思ったら、なんか活動休止しちゃってみたいな感じの個人的な体験をしておりですね、そっから細見武史さんはハイエイタスでバンドをやり始めて、でハイエイタスも最初の曲かな、ちょっとうろ覚えなんですけど、最初の曲とか聞いたんですけど、なんかピアノ中心の曲みたいな感じで、なんかその時はなんか思ってたのと違うなと思っちゃって、そっから全然聴かなくなっちゃって、本当にもう16年もう時が止まってるような感じです、僕個人としては。なのでまあ全然その後のね4人の活動とか全然追ってないから偉そうなこと言えないですけど、まあまあちょっと聞いた感想を言っていくとですね、まずは、まあ、先行シングルでマウンテントップって曲が出て、それもすぐチェックしたんですけど、なんかでも最初正直ちょっとこれも思ってたのと違うなとは思っちゃったんですけど、っていうのもなんかこうすごい落ち着いた感じ、いやぽいんですけど、エルレガーデンぽいんですけど、ちょっと何て言うんですか、昔僕好きだったような、なんかもう勢いあってドカーンみたいな曲とはちょっと違ったんで、ああそういう感じかと思いつつですね、でもなんかラジオとかでよく流れててマウンテントップが、聴いていくうちにああいいなとか思い始めて、でアルバムいよいよ出ますよってことで今回買ってみたんですけど、まあでも全体的な雰囲気はやっぱり何て言うんですか、こう昔のノスタルジーを追い求めるとちょっとあれってなるかもしれないとは思いましたね。もちろん変わらぬ良さもあるんですけど、なんかちょっとやっぱり大人になったような感じがします。なんていうか落ち着いたような感じがする曲が多いですね。好きな曲はどうかな、結構後半の曲も結構好きなんですけど、7曲目ファイアースターターソングとかが結構ガツンとする感じで僕は好きですね。マウンテントップの後で結構メディアとかにも出てたストロベリーマルガリータもいいですよね。なんだ久しぶりに友達になったらなんかちょっと大人っぽくなったけど、でも根本は変わりませんよみたいな、なんかそんな感じのイメージだと思います。結構ねあの頃のがエルレーガーデンが復活だみたいな感じはちょっと違うなって思ったりもして、でやっぱりね16年っていう歳月って結構重たいですよね。その重みがあって、なんていうの、例えばこれは褒めてるんですけど、なんかちょっと日本語歌詞の曲のちょっと臭い感じの詩とかがちょっとまあ好きなんですけど、それもやっぱり健在なんですよね。まあまあ昔の曲ならいつでも聴けるし、ライブでもやってくれるしっていうわけで、こうやっぱり新しいこうこれからの今の時代のバンドの現在をやっぱり聴いていくのはやっぱりいいことかなと思って、やっぱりリアルタイムで追っかけられるっていうのはね非常に幸せなことでありますから、頑張ってね今後もちょっと追っかけていきたいですけど、最後の曲とかもいいですよ。グッバイロサンゼルスも結構渋いですね。もういい曲だなと思いますね。久々に新品の CD 買いました。というわけで、ちょっと1個だけ別枠になっちゃいましたが、エルレガーデンの新作紹介でした。ご視聴ありがとうございました。ではまた次回の動画でお待ちしてます。